皆さんこんばんは。本日司会進行の村星理事です。はい、桜井ビーズの愉快でふふふなショールーム87回、本日のサブタイトルを決めたいと思います。はい、はい、決めたいと思います。はい、桜井ビーズのショールームはこのサブタイトル制を導入しております。オープニングでユーザーさんとサブタイトルを決めて、それにちなんだ配信をやっていこうという新ルールです。はい、なので台本もほぼないです。ないです。じゃあ決めていきたいと思うんですけれども、はい、今回のちょっとヒントかな、うん、なんかヒントとしては、うん、あの12ヶ月連続配信リリースが終わりましたじゃないですか。はい、やっぱこれとあとはその5月のあの12ヶ月連続最後の配信の曲の最初の最初が配信されたっていうことで、なんかちょっと振り返りみたいなね、なんかそういう感じの、うん、はい、感じのちょっとね、タイトルをちょっとお願いします。なんだろう。じゃあ皆さんコメント待ってるよって。待ってるよって。はい、じゃあ行くよ。うん。いいの来たらどんどん読んじゃう。ペッペロペー。どういうこと？それは行くよって言って期待上げてからのなんか。すごいくだらないやつだった。来てたの。なんだろ、何がいいかな。桜エビと12ヶ月の歩み。あ、いいね、なんかあのパンフレットの題名みたいな。確かによくある。お疲れパーティーもあり。ああ確かにね、1年頑張ったもんね。お疲れパーティー、ぽよよよぽよよよ。どういうこと。どうしよっかな。じゃあ、春夏秋冬、ね、おーおーおーね、一緒だね。春夏秋冬桜エビ。あー、どうしようか。いいね、いいじゃん。あー、じゃあ、じゃあなんか夏からやってきた、夏から春にかけてやってきたので、うん、春夏秋冬桜エビにしましょうか。あ、はい、いいね。いいね、1年間って言われます。うん、じゃあね、サブタイトルも決まったところでいきましょう。はい、せーの、桜エビーズの愉快でふふふなショールーム87回、春夏秋冬桜エビ、イエーイ、イエーイ。春夏秋冬桜エビ。オッケー、はい、はい、オッケーです。じゃあ改めて挨拶しましょう。皆さんこんばんは、桜エビです。よろしくお願いします。本日は第87回桜エビズの愉快でふふふなショールーム春夏秋冬桜エビをご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。じゃあすごい、そ、自己紹介をお願いします。はい、じゃあこちらから。はい、はい、道に見えます。今は19歳、今日が10代最後のショールームなので、今若さを武器に頑張ります。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。10代最後。はい、高校3年生17歳川瀬夢です。今日は病院にやっと行って髪の毛をいい感じにしてきました。よろしくお願いします。イエーイ、はい、みぴこと桜井美里です。よろしくお願いします。はい、もうここセリザーマーです。ウィザーちゃんにアイライフやってもらいます。よろしくお願いします。まだ分かる人いるかな。まだ分かんない。まだ分かんない。まだ分かんない。これから。そういうことはあかねそれです。お願いします。はい、はい、高校2年生16歳の理事こと村星理事です。よろしくお願いします。この配信はトークやいろんな企画、あ、いや待って、桜エビの紹介、桜エビーズは、かっこいいアイドルを、かっこいいおしゃれなアイドルを目指すべく、レッスンやボイドレやイベントを重ねているアイドルでございます。はい、ね、そうです。そういうアイドルです。はい、そういうアイドルです。はい、この配信はトークやいろんな企画を通じてユーザーの皆さんと愉快でふふふな気分にさせることを目的とした番組です。今回は春夏秋冬、あ、じゃ春夏秋冬桜エビなので、お楽しみにください。楽しみにください。楽しみにください。それではじゃあ現在のランキングトップ5を確認していきましょう。はい、じゃあいくよ。みぴちゃんからいくよ。はい、エスケンさん。違う、待って、ランキングランキング。違うの。さっきからずっと今日誰読もうかなーとか言ってたから、もうさっきはしてたんだね。あ、今ランキングの時間なんで、みんな今何言ってんのこいつみたいな。そういうか。じゃあ行きます。はい、5位からいきましょう。せーの、第5位、サッサさん。ありがとうございます。第4位、カエル社長さん。ありがとうございます。第3位、オフィシャルのさん。ありがとうございます。オフィシャルの中の、あ、すいません、オフィシャル
ルの中の人さん、ありがとうございます。第2位マジックメンディーさん、ありがとうございます。第1位コンさん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、また画面の下のツイッターマークをクリックしてこの番組の宣伝をツイートしていただくと配信中1回のみ無料の星アイテムがもらえますので、ぜひ皆さん拡散よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、拡散ですね。拡散拡散でない。やばい、これ。拡散今日はちょっと国語が及ばない。私ね、前までね、その拡散のことを拡散って言ってて、あ、拡散じゃないって気づいて拡散って直したのに、なぜか今日出てきた、出てきた、込み上げてきてるよ、時間が。梅雨だからね。そう、梅雨だから。そんな忘れて、進もう進もう。ちょっと無意識、ちょっと無意識、怖いだわ、ダメだ。はい、じゃあ、拡散してくださった方の名前をちょっと呼んでいきましょう。はい、なりすちゃんから。コールさん。変えたのね。変えたんですね。ありがとうございます。ありがとうございます。いますね、きっと。しめさばさん、ありがとうございます。しめさばさん、ありがとうございます。かつひろさん、ありがとうございます。はい、ちょっと待ってくださいね。じゃ、はい、はい、Rかすさん、ありがとうございます。お願いします。お願いします。ソロさんありますか。たーちゃんさん、ありがとうございます。キョムさんなど、キョム、桑原さんなど、帰りね、ありがとうございます。あ、そらさんが、シューマイさん、ありがとうございます。あ、なんか以前より結構増えた感じ。うん、なんかみんながうん、拡散してくださった方のね、名前を呼んでた時に、はい、視聴者さんが1000人を超えました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあここで拡散タイムしましょうか。はい、この最新を一人でも多くの人に見てもらうために、今から桜エビーズのツイッターで告知ツイートをするので、じゃあリツイートお願いします。お願いします。じゃあ今日はね、写メを撮って、皆さん、じゃあどうします今日。今日12ヶ月終わった連続、あ、なんかお疲れ様みたいな、お疲れ様みたいな、いいね、それね。うん、オッケー。じゃあそんな感じでいきましょう。みんなコメントどうしようか。あ、そっか、そうだな。お疲れんこーんでいきましょう。お疲れお疲れんこーがいいんじゃない。レインボー、あ、レインボー、俺のスカートどこ行ってるっていうか。あ、そうなんだね。お疲れんこー、じゃあお疲れんこーでいきましょうか。じゃあお願いしますね。こっちでやるみたいなやつ。じゃあこれもそっかな、いきましょうか。じゃあせーよーい、スタート。チン。お疲れ系な、お疲れ系、お疲れ系な感じ。お疲れ、あ、来ました。疲れそうだよ。5、5じゃない、5、4、3、2、1、終了です。ありがとうございます。ありがとうございます。またお疲れんぼう、お疲れんぼう、お疲れんぼう、ありがとう、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあここで最近のね、ちょっと桜井ビーズの出来事とかを話していきたいと思いますのですが、はい、はい、最近は6月2日、すいません、6月2日に、ギグ高橋ツアー2019 の, そのファイナルが新宿ブレイズで行いましたね。そうですね、はい、はいはいはい、ギグ高橋ツアーは4月から新潟とか神戸とか、もう、うん、埼玉やね、いっぱい行って、うん、すごい、なんか出演者さんの方とかともなんか、うん、そのライブとか見てすごく勉強とかなって、すごいいい経験になったなって思いますね。ね、あれだね、あの新宿ブレイズの時、あの千秋楽の時は、うんうん、桜エビーズが大トリを務めさせていただきました。いや、ありがとうございます。小さい拍手です。嬉しい。今度はね、ワンマンライブはしそこの新宿ブレイズでするので、2部はね、ワンマン、はい、2部楽しみ、楽しみだね。はやとはその夏のイベントがね、続々とちょっと決定して発表されていきまして、もうまた新宿で眠れないって感じなんだよね。そうなんだよね。JK がまずは JK が、あなたがそうなるのよ。あ、はい、そう言われちゃった。あとはあの8月の2、3、4
に行われる東京アイドルフェスティバル2019に今年もちょっと桜井ビズが出演させていただけることになりまして、はい、ありがとうございます。僕らの寄付だから、はい、そうよ。だってもう知ってる方もしかしたらもう少ないかもしれないんですけど、僕たち寄付から始まったんです。寄付新規なんで。そうですね。新規なんで。いやなんかもう5回目。そうですね、うん、今年はあれですね、8月の2、3に桜井ビズ出ますので、はい、あるので皆さん2、3に見に来てください、うん、お願いします。5年目の貫禄を見に来てください。早いね。5回も出た感じしないよね。しない。えなんか最初とかさ、私あの 初の時はさ私あのライブが終わった後位置間違えたってさ泣いてたんだよ。あそれなんかさらに教えてもらったんだよ、なんかライブ中に。ライブ中に、ライブ中 に、お前間違えてんぞ。違う、なんかリズハさんは僕とソラナは席の位置間違えた。そうなの。そうなの。ワンラブ、ワンラブ、ワンラブでカバー曲を僕らやったんです。その時にもうなんか途中で位置わかんなくなっちゃって、で僕もなんか動けなくて、それで本当はなんか本来空の位置に僕が行かなきゃいけない、うん、あ、そうなんだ。で、空は僕の位置に来なきゃいけなかったのに、うん、2人とも忘れてるから、うん、もう結果的になんか見たら綺麗な立ち位置になって。やっぱこの時からなんか運命的なのはあったのかもしれない。タスタスで見た記憶だった、はい、そうですね。2人とも、はい、もう顔もでも普通に位置綺麗だからみたいな。そうそうね、エビチューさん、エビチューさんのね、タスタスのね、うん、番組でね、まあ、初お披露でしたね。懐かしい。懐かしい。こんな感じで TIFF も頑張ります、うん、はい、夏のイベントもね、うん、頑張っていきましょう。音玉とかね、頑張っていきましょう、はい、じゃああとはまあ12ヶ月連続配信がね、はい、終わったということでね、はい、終わった。早いですよね。早い。だから最初さ、なんかみんなこの12ヶ月連続でやるよって聞いたときどんな感じだった？無理やろ。できるのかなと思った。ね、びっくりしたよね、うん、なんかでも初めより途中の方が無理じゃ、うん、なんじゃないかっていう気持ちになった、うんうん、レコーディングの時間も短かったし、そうだね、次の曲までのスパンも短かったから、このままなんか大丈夫なのかなって気持ちもあったけど、でもなんか、うん、気づいたら終わってたみたいな感じ。すごい。もしかすると、うん、これからがその、うん、なんか今までその配信やってた時はさ、うん、もう1ヶ月しかその曲にかける時間がなかったから、だからここから終わってまた何か整理する時間ができたら、もっとその配信してた曲とかがもっと良くなるみたいな、うん、確かに感じがあるから、なんか配信終わったからっつって桜エビいいやみたいに言わないで。これからも配信なんかしたいよね。なんかね、なんかその育てていきたいね、一曲一曲を、はい、そうね、そうですね。あ、ちょっとじゃあここでちょっと企画に行きたいと思います。今日はこの企画です。春夏秋冬12ヶ月連続配信リリースおめでとう、全曲、全曲振り返りスペシャル。はい、その名の通り12曲を1曲目からおさらいしていこうっていうコーナーでございます。やったね。じゃあ今日曲まだ12曲知らないよって方は、そうですよね、多分ね、これもね、配信とか、うん、うん、もう今日全部知れちゃうじゃん。そうだ、確かに ね、うん、じゃあ最近振り返りなんてあんまやってなかった、やってなかった、だからすごい、だから久しぶりだなとか思うし、確かにね。お、すごい。じゃあ何からいく？何？丁寧に丁寧にみんなで。1曲目からですね。はい。で、1人見てじゃあ、1曲目からいきましょう。はい。はい、6月の曲は、リンドバーグです。どうぞ。何が出てくるのか分かんないかな？何が出てくるんだろう。今この後ろにかかったのが、リンドバーグ。はい。この曲はきっと多分なんか配信の中で、まあ、一番最初っていうのもあったし、うんね、一番まあ知名度が皆さん知ってるのかなとは思います、うん、確かに、ね、浅見北斗さんに曲をね作ってもらいました。ハブアナイスデーさんの浅見北斗さんに。でもこれめっちゃさ覚えてるのが、うん、これさそのさ最初題名聞いた時さ、うん、なんだっけ、なんかどんな曲でしたみたいな質問だった。あやめだっけ、なんかハンバーグだよ。ハンバーグだよ。言ってた言ってた言ってた。覚えてる。だってハンバーグだもんねこれね。ハンバーグだし。コメントでこの曲をあのガーデン、あの東京の、ね、あーガーデンで聴いて、アスマルガーデンでハマ聴いてハマったなって。おー、
ありがとう。最初さこの曲いただいた時すごい不思議な歌詞だとか、そうそうそう、不思議な曲だって思って、ね、今すごい好きでね、うん、新宿ロフトのやつも良かったよって言ってた、初がね、そうだったもんね、うん、なんかまさかね、うん、その当時はね、うん、去年の今頃は、うん、この曲がそのなんか今の僕たちのこう代表曲みたいなって、うんうんうん、全く思ってなかったの。私は思ってなかった、確かにね、本当に思ってなかった、うん、なんかもう徐々にさ、うん、分かってきたよね、うん、分かってきた、すげえってファンの人のファンの方のなんかライブ映えするよね、うんうんうん、みんなであのサビのところでこうやってリンドバーグってできるので、あそうだ、あれだ、うち MV のさ、うん、あの歌詞みんな書いたじゃん、歌詞漢字間違えてたんだよ、あ、そうだね、そう、間違えたの、そう、全然覚えてない、え、どこの歌詞コメントで見たの、どこだっけ、囚われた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 らっけ、あ、困った困った、囚われた、で、そこの MV のなんか歌詞はね、みんなでその歌詞を自分で歌うところを ね、はい、手書きしたんですけどね、みっぴさん歌詞をそこ気づかなかったな、ね、あの MV もなんかさ、うん、3時間ぐらいで撮り終わるみたいな感じ、ね、最速、最速、いつも絶対押すんですよお尻、でも今回はもうマジで5時から8時みたいな、ね、ぐらいで、ね、放課後に撮ってる、放課後撮りました、ジメイクでね、いつもはね、はい、1日かかったりとかするけど ね、じゃあ次の曲、はい、いきましょうか、はい、はい、次は何ですか、次の7月の曲は灼熱とアイスクリームです、はい、おお、この曲もあれね、うん、MV が出てる、出てますね、この MV めっちゃ好きです、可愛、うん、いよね、うん、あといろんな衣装着たし、うん、なんかあの私が初めて落ちサビのパートを見た曲なんですよ、そうですね、いう、はい、いいよね、最初のさそのデモっていうか、うん、その何かスタジオじゃないけど、レッスン上でみんなで聞いた、うん、聞いた、聞いた、あの時さんもなんか結構ミッピーが座ってたの、あもう好き、私これ好き、私これ好き、なんかね、すごいなんかそう、自分も超好きだし、なんかオチの部分のもすごい好きで、うん、これ絶対自分曲になるなって思ってたら言ってたね、だったでもすごいみんななんかさ、もうその、うん、最初にいただいた時からさ、うん、なんかあすごいなんかあーみたいな、うんうんうん、すごい、すごい、ね、可愛い曲で、うん、新しい感じだと思ったし、そうだね、うん、じゃあ、サビが来たらみんなでリップシンク、はい、しましょう、もうすぐです、ここも MV みたいな、うん、MV 撮ってますみたいな、うん、通り続けてたけど、これはこの「シャベンスアイスクリーム」のミュージックビデオはなんか普段みたいな、うんうんうん、衣装も私服風で、そうね、等身大みたいな感じだから、確かに、なんかそういう面でここ結構なんか僕にとってなんか、うん、なんとかポイントだから、ランニングポイント、ね、あの花火もねしたよね、うん、MV 撮影でさすごいプールとかさ、その夏の海とかでさ楽しかったね、楽しかったね、あの撮ったんですけれども、そのプールの時にところでそのアイスをみんなで差し出す、そうだ、ね、差し出すっていうところがあって、はい、そこでね、つもあちゃん、はい、アイスを落としてしまったんですプールに自分でもすごいびっくりなーみたいな、ね、沈んでっからさ、どうぞお茶って言ってね、コーンにただ乗っけてただけなんだよね、そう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 、せーのでこうだよ、そしたら、うん、せーのでボンボルーンあーって拾ってまた乗っけるって乗っけて、取って食べないな、食べてないですよ、それ拾ったのをもう MV だよね、そうそうそう、それも見どころだから、でもなんか見どころだから、そっちだけなんかすごいしっとりしてるアイスがそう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 、湿ってる白っぽい
やつなのでぜひ MV も見てみてください、はい、こんな感じですね、はい、次は8月の曲お、はい、何曲目です、ね、ですか8月の曲は、うん、まるまるまるです。まるまるまる、あ、今かかりました。はい、まるまるはこの曲はもうすごい楽しいよね、うんうん、楽しい、なんかもうフリコピーって感じ確かにこの曲さ、うん、初お披露目が確か下プラ東京だったんですけど、ね、うん、私がまさかのダンスができないっていう事態でして、それはね、なんかね、その時は本当嫌だったけど、うん、今になってはなんかいい思い出っていうか、なんかそれもそれでよかったのかなっていうふうに思います。いいよね、はい、今はねみんなさんがこうやってサビのところでやってくださったりとか、コールとかしてくださったりとか、すごい盛り上がってくださって、コメントでね、何億回見たことあるんだってね、うん、ありがとうございます。うん、個室だったね。あれなんて言うの、4つだったね。あ、4つだったね。ぎっくり腰だったんですよそうだ、そうなんです。個室で、まさかの個室で。でもこの時のあやめちゃん治り良かったよって。ありがとうございます。うん、とか、うん、この曲はその六七のさ、うん、曲がちょっと何、うん、リズム的にゆったりっていうかそんな感じだったから、そう、この曲がいきなり速いテンポでさ、なんかすごい、なんていうんだろう、なんか楽しくなった。なんか久々になんかこんなワイワイ系の曲聴いたって思った。ワイワイ系。ワイワイ系。ワイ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 。あの会社行くとき聴いてテンション上げてますだって。おお、ありがとうございます。私この曲はね、あのね、うん、カラオケバージョン、インストバージョンがすごい大好きなんですよ。パッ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 っていう音がね本当にいいので皆さんぜひ聴いてください。はい。この曲なら踊れるっていう人が多い。あ、確かに。確かにみんなちょっと簡単だったりするので、ぜひ踊ってみた動画をお願いしますね。お願いします。どっかに送ってくれれば見ます。事務所にあの DVD 送ってくれれば、ね、みんなに見ます。DVD 動画お願いします。こんな感じですかね。皆さんとね、盛り上がりましょう。はい、一緒に。じゃあ次は9月の曲いきましょうか。はい。じゃあ9月の曲はマジックメロディーです。はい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 、いやこの曲もすごい、これおしゃれじゃん、おしゃれおしゃれ、うん、なんかサビがどこだかわかんないっていう感じで、うん、あ、そうだね、うん、そう、なんかいやこれ名前出していいのかわかんないけど、どうぞ、なんかイメージね、勝手なイメージ、なんか名前出す、じゃあちょっと一応丸にスピン丸ツーさんみたいな感じ、あ、わかります、全部言ってない、スピン丸ツーさんみたいな、なんかイメージそういうおしゃれ的なのがあるかなっていうね、でもわかる、うんうん、そうそう、感っぽいよね、ね、確かにね、そうそう、昔カバーしてたからね、うん言っちゃったねなんで言わなかったら言っちゃうのナチュラルにさ、でもこの曲すごい愉快、そう、あの、ね、マジックメロディーの K は川瀬の K なんで、あの C じゃないんで、あの K なんで懐かしいな、なんかそのりもの題名だから皆さんそのなんか書くときとか間違えない C じゃなくて川瀬の K、 そう、川瀬の K って覚えとけば、この間さ仙台のさ瀬戸にマジックメロディー C だったんだよね、そこちょっとやっぱこだわり持ってるのに C だったっていう、僕たち側の神がすいません本当に、うん、私がそうです、瀬戸にマジックメロディーが、そう、あのなんか手拍子とか一緒にできるととか、そうですね、とかもあるので、あと最後のバーンね、あ、バーン一緒にできます、そうね、バーン楽しい、楽しい、なんかさ前なんかさ、あのなんだっけ、あの紙持ってきてた人やね、なんかあ、バーンしてって、そうそうそう、うん、あ、なんか的みたいなね、そうそうそう、みんなあ、アピった方がいいよ、そこのところ、確かにね、僕たちのアピをね、うつ、あの、はい、あのここでですね、はい、オオサンショウウオさんがスペシャルクマをお、ありがとうございました、ありがとう、かわいい、ありがとうございます、ありがとうございます、見えまってん、あ、ほんとだほんとだ、え、かわいい、結婚してる結婚してる、私とモーちゃんだ、うちとそらじゃない、こうやってハートハート、え、なんでしらけるの、じゃあやるもんやるかな、じゃあ見つめてください、はい、じゃあここであの2000人の方が見てくださいまして、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、じゃあペース配分まだ9月ですからね、じゃあ、いや、いきます、じゃあ10月いきますか、はい、はい、じゃあ10月の曲はお願いよです、はい、お願いよ、はい、はい、この曲はあのアカシックさんという方に作っていただきました、うん、はい、はい、この曲も2部だって2部とは MV 略MV
見てください、はい、ね、MV はね、これもなんかまたいつもと違うテイストっていうか、うん、なんかダランとした服着てるみたいな感じで、ね、確かにパスタ食べたりとか、なんかね、髪型とかもみんなさ、なんか前髪とかシースルーとか薄めにしたりとかして、ね、歌詞に合わせた感じ、ちょっと大人っぽい、なんか私たち恋愛結婚してますよみたいな、確かに、うん、か結構何、恋に悩んでる大人の女性みたいな、ね、うんうんうん、お願いよが一番だから歌詞とかも、あの、ね、改めて聞くとね、多分ズーンってなるかと思う、ズーンズーンズーン、あと MV です、あ、好き、マーも好き、ミッピちゃんの落ちサビがすごい来るだって、おー、僕も好き、そこ私も好き、最初聞いたら今に取り払った、うーん、ほんまじゃなーって、何キスをしよう、ほんまじゃなー、分かった、嬉しい、嬉しい、ミッピの落ちサビの時みんな後ろ向いてるからね、見えないんだよね、そう感じてみたい、見たい、見たい、それな、飛んでっちゃうよ、あ、この曲を聴いてライブに行こうと思って、ありがとうございます、よかった、きっかけがね、この曲って感じで、じゃあ次行きますか、そろそろ、はい、11月の曲は、11月の曲はグラジェネです、グラジェネ、グラジェネ、はい、グラデーションジェネレーションの略してグラジェネですねこの曲は歌詞がさ結構難しいっていうか、うんうんうん、なんていうの、ちょっと深い意味っていうかね、うん、感じがあるから、ね、初めなんかラップっていうか、なんかおしゃべりで始まる、おしゃべりね、うん、で、うん、その振りもね難しいよ、なんかみんなね、なんかね、うん、やってるね、なんかね、私やってないけど歌詞をさ理解するのも楽しそう、ここはこういう意味なんじゃん、うん、僕たちあれあやめさんにさ、なんか教えてもらえなくて教えてもらったじゃん、あそこの、そう7色、ミッピーのところに染まるよ、ね、あー、そうだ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 、隠された秘密があるの、忘れちゃったね、覚えてない、皆さんにも教えよう、ここ、うん、はい、そのあのこの曲の後半にね、あの僕ミッピとミッピが一人で歌を歌ってて、それで5人で別の歌詞を歌ってるっていう部分があるんですけど、 その歌詞はね、後で皆さん聴いてほしいんですけど、実は最初から辿っていくと、うん、その色を表してるんですよ、 そうそうそう、でそれが虹を表してる、うん、なんか最初にミッピが7色に染まるよって言ってるんですけど、ね、うん、でこっちの5人が歌ってるパートが実は最初から言ってると頬でピンク、うん、でだんだんなんかピンク、黄色、緑、青みたいな感じで虹になってるからのブルーベリーだから紫みたいな、そういう感じ、ね、そういう感じなんかそういう楽しみがある、ね、あるね、これをそれをね感じながらちょっと聞いていただきたい、そうなんです、そうだからグラデーションなんで、そうなんですよ、そうなんです、深い深い、押しちゃうからレバー、はい、行きますか次、はい、行きましょう、じゃあ次の曲行きます、次の12曲、あ、12月の曲は、はい、キラキラです、キラキラです、はい、これね、あの結構インタビューだとなんかうわーみたいなのが来るのが、ね、ちょっと気持ちいいよ、ね、盛り上がりが僕めっちゃ好きだ、うん、だからこれとかね一緒にやってくれたり、あと後半なんか歌ってくれたり、ね、くださってる方もいたりして、踊ってて一番楽しいだって、おー、一緒になりますね、この曲はね、A メロ、B メロのちょっと静かな感じからのサビの盛り上がりがめちゃめちゃなんか歌ってても心地いいね、うん、やったやったやった、だってやったやったよかったよかった、よかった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 、よかったよかった、ちょっと見に来てる、見に来てる、多分でこの曲ソワさん大好きね、ソワさん大好き曲だ、ほんと好き、あ、キラキラのソラさんはすごくいいだって、そこだけキラキラのソラさんはソラさんも、うん、ね、あとはキラキラ、ここ好きよ、キラキラもね、泣けるもう全部好きって言っといた方がいいって全部好きだよって確かに、うん、ね、キラキラで桜エビーズ知った、あ、本当ですか、ありがとうございます、これもあれだ、ミブがなんかこんなふりしてるよなんかみんなね、小屋の部屋寒かったんです、とてもなんかあの2日間に分けてっていうか撮りましたね、撮りましたね、そのミュージックビデオで踊ってるシーンはあるんですけど、そのシーンはライブと違うダンスをやってるので、その MV の世界観のダンスやってるから、そっちもちょっと、うん、見てほしいなって思う、で何回も撮ったからね、あれね、うん、何十回、ね、ね、ね、バリバリになる、そう寒かったよね、前髪なんかどうでもいいってくらいだったわ、さらちゃん外で撮影だったよね、あれあの MV ね、そうね、寒そうだったもん、ね、寒かったもん、リジュもだっけ、私もそうだね、見てたよね、あの移動してるところ、
そらちゃんが出た。なんかなんかでも、もう帰ってきた時もそらもうロンコートもうぐるぐる巻いてストール帰るとしても、ね、じゃあ次行きますか。はい、じゃあ半分です。半分です。大丈夫です。オッケー、通過しました。はい、じゃあ通過ポイント。ほんと、そっか、まだ半分だ。じゃあ、はい、行きましょう。はい、はい、次1月の曲は帰れないです。帰れないよ。これの曲もまたなんか僕たちに新しいあのノリノリ、あの曲調、珍しい曲調ね。うんうん、そう、ダンスですね。ダンスタンバーなんか配信曲の中ではもしかしたら一番体が疲れるかもしれない、うん、疲れますよ、ね、それはわかる、うん、休憩がないです、この曲は。そうだね、だから青春ぐらいですかね、休憩は。そこを皆さんと一緒に踊れる、うん、歌えるところ。2番終わった後の青春とかが、うん、確かにダンスがね、ちょっと激しかったりするから、ね、ダンスも見ていただきたい。基本的なステップをね、うん、やってますよって感じです。うん、こうペース上げた方がいいのかな。どうなんだろう。なんだろう。じゃあサビは聞こうか。サビは聞こう。うん、食べることが大事。そうそう、なんかこれなんかね、16ビートみたいな感じの曲なんで、ダンスも結構そういう感じでリズムとってます。うん、まあ、この時期だとさ、結構その、まあ、1月に出したっていうことがあって、うん、その卒業とかその、うん、まあ、そろそろ別れの季節みたいなに近づいてるから、うん、ちょっとその時期に聞いたら、うん、なんか、うん、確かに、うん、1月でもいい、ね、この新年明けてそのちょっと集まったみたいなテンションありつつ、確かに別れを惜しむ感じ、うん、ね、ですね。はい、ダンスにも注目してみてください。ぜひ、はい、お願いします。じゃあ次の2月の曲は、はい、214です。あー、好きー。メッチの声がかっこいいできてるのに、からの全然好きなんですよ、これ。この曲もね、また可愛らしくて、もう、ね、これもさ、あれが2部が、そうだ、2部ありますね、あるから見てください。そう、MV はね、台湾で撮りました。大好きこの MV、うん、タピオカ飲んでるよね、うん、初めてのそのさ、ちゃんと歌ってないとかないじゃん。メイキング風な感じ。あ、そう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 、ずっとついて回ったもんね、カメラさんがね、うんうん、でも、これ後で MV 見たら、これ聞いてから見たらちょっと面白くなるかもしれない、うんうん、なんか途中で僕たちがね、あたかもリズム取ってますよみたいなシーンが、こうやって、こうやってね、そうそうそう、その時実はこの曲、うん、あの台湾で撮ってる時はこの曲を知らなかった。でも聞いてなかったの、全く聞いてない状態で、適当にやってみたいな、で、ちょっとやってみようかみたいな、え、どのリズムみたいな、ね、そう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 、大丈夫みたいな思いながらみたいな合ってたよね、でもなんかね、でもなんか少しは聞いたんだよね、なんかそう、なんかこういう感じ、大丈夫か、大丈夫やってくれた、面白かったね、ね、ね、ここです、うの下、はい、うの下、うの下、終わったんで大丈夫歌詞がね、本当に可愛くて、あの振りも可愛くて、うん、最高に好き、うんうんうん、ごめん、え、お金持ちってできたお金持ちだわ、何が何が、うちだ、お金持ちだもん、ね、お金持ちだなんかちゃんと恋愛曲ってさ、うん、なんかなかなかそれな、え、だからなんかすごいいいよね結構なんか自分の感じするよあの、楽しい、悲しいな、聞こえてんのかなこれ難しくない？あ、難しい、うん、なんか難しかった、なんとかさ、テクニックがちょっとてっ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 て、難しい、そうね、イントロね、結構ね、意外とダンスが細かかったり、そうだね、うん、はい、そんな感じですかね、はい、かわいいナンバーです、うん、はい、はい、じゃあ次は3月の曲いきます。3月の曲はそれは月曜日の9時のようにです。来ました、この曲はね、もう聞き馴染みがあるって感じじゃない、なんかもうすごい聴いてる、もう今はもう結構ライブの定番曲、うん、そうですね、一緒に一つになれる曲になったね、はい、うん、なったね、はい、この曲は鬼瓦原さんが作ってくださいました。今度1月にツーマンもあります、はい、まあ楽しいよね、いや、いい曲、なんかこの曲は結構桜井理事長一番ちょっとまあスタッフ群が遊んだ曲、うん、確かに、その結構なんか僕たちはまあイメージ、その何、歌詞とか題名もらった時にまあだちょっとイメージはね、そういう月曜日の9時にやってるこのちょっとトレンディドラマ的ななんか感じなのかなって思って、でさ、配信の時のさ、ジャケットもあるじゃないですか、うんうん、あります、それ見たらもうモロやんみたいな感じ、モロやんけなんか結構僕たちも切れることができる、うん、そうな、
この曲楽しい。でもダンスもなんかさ、やっぱみんなでできるみたいな風にしてくださったので、先生が、ね、でこっちもなんかこれはなんかシェイプアップなんのかなとか思いながらめっちゃこうやってやってるけど、楽しいよね、うん、サビもね皆さんで一瞬で終わるこの曲は。これ歌えるのは桜井美しかいないって。おーやったー、サビ高いよ高い、うつちゃう最後のあれね、水畑あやめのフェイク、ね、書いてあった、うん、フェイクフェイクフェイク、俺もだってね、すごいよね、すごい楽しみにしてる。フォーって何、あそこは僕もなんかレコーディングの時でなんかね、うん、いや水畑じゃないなって思ったの。なんか僕音源ではなんかさ、うん、裏声からなんか自分に切り替えちゃってて、それを僕 やりたくてやってたの、うん、そしたらなんかスタッフさん入ってきて、うん、それでやりたい、怖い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 、あ、自己映像じゃない感じとか、あ、できるんですけど、なんかもうこっちの方がいいかなと思って、なるほどね。あ、これもう絶対ダメじゃん。だから、そういうことを言うとそうなるんだよ。あのね、そういう人なので、ディレクションの人は。ツンデレなの。でも、まあでもライブでは結構なんかさ、そこで僕も遊んじゃってるから、もう空を、毎回ね、空の煽りを困らせたりとか。ナナナナやっちゃうからさ。でもまあ、フェイクもだし、途中の、その、やっぱさ、歌とかもなんか、ライブでね、僕たちもそういう表現、振りも変えてます。だから、来て、いっぱい来て、聞いてほしい。はい、聞いてほしい。聞いてください。はい、じゃあ次は5月の。曲いきましょう。もう5月、はい、早い、4月じゃないですか、次、あ、ごめんなさい、4月の選曲、すみません、ごめんなさい、4月の曲です。はい、4月の曲はねえローファー、ローファー、ねえローファーはね、なんかすごい桜エビではあんまりないような、なんかバラード曲みたいな、もう切ない、なんかもうなんか好きです、ありがとうございます、言葉にならない気持ちって感じ、うんうん、なんか結構出したの4月だったりさ、うん、その3月の別れを終わって、うん、それをちょっとなんか惜しむけど前に行かなきゃみたいな、うんうん、それがちょっとたまらん。いや、ほんとこういうレコーディング大変でしたよ、もう本当に足の振りがいいだって、あピッピッってやってるもん ね、 ね、なんかさ、その足をフリフリってするところさ、毎回さバランス崩さないかすごく心配で、ね、崩れるとうってな、そうレッスンの時ね、かなりの確率でね、グラってなって、かなりの確率で怖いね。振り付けはなんかさ、この何、今までのさ、うん、曲にない振り付けだから、細かいからなんか好き、ね、難しいけど好き、ね、いや結構なんか先生にさ、いつもなんかな、ごめん止めて止めて、そのため全然止まってないとか書いてある、なんかここで止めちゃダメ止めちゃダメ止めないで、なんか止めちゃダメ、ほんと可愛いんだけど、なんかその新しいそのダンスジャンルがさ、うん、多いらしいね、なんかバレエ感がやっぱすごいから難しい、繊細な曲、さっきとかが天才な曲、天才、じゃあ、はい、最後の曲に行きましょう、はい、最後の5月の新曲は最初の最初です。あ、これはね、12ヶ月連続配信最後の曲となりました ね、 ね、最後の最後です、うん、また最後になんか僕たちもさ、結構その4月までの曲でさ、こう結構盛り上がりけーしてけー盛り上がりけーってさ、最後どういう感じなのか、うんうん、確かに思った思った、そしたら結構その盛り上がる、みんなと一緒に楽しめる曲で、うん、締めれるっていう、なんかちょっとスッキリするね、ね、うん、これね、歌詞はね、あれだよね、今までの12ヶ月のことを関連させたっていう、うん、なんていうかな、そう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 みたいな歌詞なんだよ。そう、結構深いよね。歌詞を作ってくれた方も、うん、か何回も何直してとか、うん、してくれました。だから最初はちょっと歌詞が違ったけど、直して今になって、うん、素晴らしい曲になってます。ゆじちゃんのパートがやばいだった。うん、最後ね。あ、ありがとうございます。あ、私も後ろ向いて。すごい。そう、レッスンの時なんかこの間、おおって思って。ええー、わかる。この間レッスン。すごい。ありがとうございます。嬉しい。ライブ映えもなんかすると思うし、うん、曲だけ聴いててももちろん楽しい、まだ配信したばっかで発表もねして結構経ってないので、あんまり、ね、まだね、うちらもちょっと頑張ってね、みんなさんと楽しめるようにしていかなきゃいけないなって思います、うん、頑張りましょう、はい、お、じゃあここで12ヶ月連続配信の曲の振り返りは終了です。あ、はい、待って、上手じゃない、時間配分、いや、でもまとめ聞かせ
なくていいの。まとめ職なんか。知らないこといっぱいあったけど、まとめみたいな。まとめ。まとめ？まとめ？まとめのまとめしとく。一回出しなくていい？うん。え、言っていいですよ。いいよ。なんかその12ヶ月やったら1年じゃないですか、うん、だから1年の間でその何声のなんかごめんなさい、声のなんかさ成長とかさそういうのが感じれるかなと思って、だからなんかそれも含めてなんか全部聞いたことある人ももう一回ちょっと最初から6月の曲からもう一回なんか聞いてほしい、プレイリストに、お願いします、まとめてちょっと全部聞いてほしいなとか思いました。思います、はい、思います。なのでぜひダウンロードとかはもう開始始まってるとかもしているのでしているのでぜひよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあここでじゃあエンディングです。エンディングです。エンディングです。じゃあはい、桜エビーズの告知をさせていただきます。はい、今週の土曜日、はい、やついフェスティバル2019に桜エビーズ出演させていただきます。日付は6月16日日曜日、オープンスタートは12時半からです。会場は渋谷ビジョン、桜エビーズはね、桜エビーズは渋谷ビジョンでます。桜エビーズは渋谷ビジョンでやります。ライブは、桜エビーズは16時から16時40分です、はい、特典会は16時50分から17時45分、ブース A にて行います。よろしくお願いします。お願いします。皆さん今週です、やついフェスは。やったね、やったね。はい、はい、じゃあはい、はい、続きまして6月22日ミュージックフェスに、ミュージックフェス私立恵比寿中学開校10周年記念 in 赤レンガ倉庫にその桜エビーズがオープニングアクトとして出演させていただきます。はい、会場は横浜の赤レンガパーク特設会場です。オープンは10時から、スタートは11時からです。桜エビーズは一番最初、はい、オープニングアクト。ぜひオープニングから来てください。よろしくお願いします。楽しみです。続きまして、はい、6月23日、ウィンタースリープ、リリービー&ミズハの生誕祭が、ミズハの生誕祭、ミズハたちが、秋島森タウン、東京都の秋島森タウンで行われます。はい、ミズハの20歳のね、生誕祭なのでちょっと皆さんぜひ来てください。どんどん隠れてはい、お待ちしてます。詳細は後日みんなで見たのをお祝いしましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。はいはいはい、7月28日にツーマン、一部がツーマンライブ、2部はワンマンライブをやります。一部はそれは月曜日の9時のようにを作ってくださった鬼ヶ原さんとツーマンライブをします。2部は桜エビーズのワンマンライブです。チケット一般発売は6月22日土曜日からです。皆さん、会場は新宿ロフトです。ぜひ来てください。待ってます。お願いします。お願いします。はい、OK です、はい、OK です。お願いします、ます、来てください。おいおいおい、お前わかってるのか、わかってるのか、おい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 、本当だよ、おいおいおい、おい、打ち合わせしたよこれ。打ち合わせやってんな。絶対やってるよ。おいおいおい、ちょっと締めたるぞ、ここで。おお、呼び出そうか。呼び出したるぞ。おお、あ、カホハッピー。あ、すげー。イエーイ。ありがとう。ありがとう。ありがとう。まさかのサプライズ。よかった。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデー。違うのよ、全然。季節違うのよ、これ。季節違うけど、まあ、いっか。ちょっとね、最初はいなくなった時はね、ちょっと焦ったけど、ね、どうしたもんかなと思う。あれ、今日だよって思ったけど、大丈夫だった。いい後輩たちだった、ね。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。みんなありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。この後はエビ中の愉快でふぐなショールーム配信いたしますので、はい、チャンネルはそのままで。見てね。見てくれ。ありがとうございました。あ、チャンネルそのままで。なんで？あ、近いか。あ、だだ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 。ずっといちゃうな、ここに。エビ中のピーの。危ない危ない。ちょっと感じがしたんだけど、そうだね、はい、エビ中の方でぜひ見てください。
いや祝ってもらえたんでもう満足したんで帰ります。ありがとうございました。ありがとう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 。みんなありがとう。ありがとう。ありがとうございます。はい。はい。ということで、ということで、皆さんのショールームもぜひご覧ください。ご覧ください。ごめん、ね、あ、もう3000人見てておきますよ。3000人ありがとうございます。ありがとうございます。はい、次回から桜エビの告知を見逃さないためにハートマークを押してお気に入り登録してください。まあ、個人配信をやっているメンバーです。個人配信野球やってないからうちだ。配信をやっているメンバーそちらをチェックしてください。はい、ベースターズ派だからの使ってみたら。はい、というわけで桜エビの愉快で不風なショールーム第87回終わりです。この配信はこの後楽屋で行われる反省会の様子もオンエアされるのでそちらもご覧ください。はい、反省会で私たちに伝えたいことがあったらコメントしてください。よろしくお願いします。はい、はい、そして大切なお知らせです。次回の放送は6月26日の水曜日の19時からです。めっちゃ早口26日の水曜日です。はい、みずはの誕生日、そう、もうだから多分僕は20歳なんで多分すごい背伸びてると思う。酒飲んでくるよ。はい、はい、そしてこの後20時からはエビ中の愉快でふふふなショールームをご覧ください。ご覧ください。はい、はい、じゃあ最後にランキング、はい、トップ5を確認します。読みましょう。はい、第5位ひろまるさん、ありがとうございます。ありがとうございます。第4位細っちんあっと坂ちょっと待って、あっと包み下細っちんさんまで多分大丈夫だと思う。細さん、ありがとうございます。第3位カエル社長さん、ありがとうございます。第2位コウさん、ありがとうございます。ありがとうございます。第1位オオサンショウオさん、ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあそれでは以上サクライビーズでした。ありがとうございました。